今回の相談ね、ローン金利 3.9% で残高が2600万円、返済期間は30年間の、まあ、熟成の方の相談でした。まあ、今回の内容でって総括しますと、結局この複利、まあ、金利ですよね。金利を部分をですね、払う側に回りますとね、やっぱお金持ちになれないんだなっていうのがシンプルにわかりますよね。30年間で1800万円の、まあ、複利、まあ、金利を払っていかないといけないということが、すごく分かっていただけたと思います。まあ、この動画を見られている方ね、当然家を持ち、家のローンを抱えている方とか、事業されている方、事業ローンで組まれていると思いますけど、一刻も早くね、まあ、ものすごく当たり前のことなんですよ。僕が言っていることは、まあ、当たり前のこと、何をね、声高にして話してるんだということになってくると思うんですけど、やっぱりこの金利の部分っていうのは少しでも下げる。まあ、これに越したことはない。そのために今、ね、金融機関っていうのはかなりお金が余っている、今がチャンスだと思います。なんとかお願いして頼み込んでね、金利を下げてもらうような方向で動く。そのために日々の自分の信用を重ねておく。で、一刻も早く返済を終わらせると。で、それでですね、まあ、返済金がある程度目処が立ってきましたところでですね、自分で物件を買って、まあ、例えば入居者さんに入っていただいて、そこから家賃収入を得る。つまりね、複利を得る。ね、複利の部分を自分自身の収益として得る立場になればですね、すごくそういった部分っていうのは恵まれたサイクルの方に入れるんじゃないかなと。要はお金持ちといいますか資産家になる一番の近い道はね、結局この複利の部分なんですよね。まあすごく当たり前のことをね、当たり前に話していきましたけど、世の中の心理って実は紐解いていくとすごく単純なことだったりします。まあ、そういった部分をね、小さい頃から教えている、まあ、さっき言ったアインシュタインですよね。ユダヤ人っていうのはこういうのをね、もう生まれてすぐ、まあ、小学校入るまでにこう教えるわけですよね。そういった方たちとね、日本人、金融リテラシーの低い日本人がですね、銀行の言う通りね、ハンコついて、ね、不動産屋さんの言う通りに契約してってやってしまうと、こういった高い金利を払ってしまう可能性があります。この熟成の方がそうだというわけじゃないですよ。いろいろな理由があってこの 3.9 になったと思うんですけど、少しでもやっぱり金利を下げるという方向にね、動くっていうのは経営努力ですのでね、そういった部分も考えてもらって、皆さん行動に移してもらったらいいんじゃないかなというふうに思います。それだけで随分変わってきますよ。シンプルな話、例えば、ね、まあ 4% 考えて 2% になれば、ここが、ね、半分で800万円になるわけですから、そう考えるとね、随分変わってくると思います。まあそういった部分で、まあ、ちょっとでもね、返済を早めてもらうとかね、いろいろ工夫して、まあ、銀行のいいようにされてるような感じも見受けられますけど、そういった部分でね、打開していってもらえたらいいんじゃないかなというふうに思います。以上です。ありがとうございました。はい、おまけ動画撮っていきたいなと思います。先ほどね、3.9% の金利で借りてもらった人、まあ、トータルね、まあ、これもちょっと格言として覚えてもらった方がいいかなと思うことをね、今からお話ししていきたいと思います。まあ、シンプルにね、金利は味方につけろということですね。金利は払うもんではなく、いただくもんということで、資産家、そのためにね、資産家になるわけですよね。そのために不動産物件を買う。そのために株や債券なんかを買うわけですよ。この部分を避けて通ることなくしてね、お金持ちになるってことは絶対にできません。まあ、シンプルな心理です。まあ、ユダヤ人がそれが物語ってます。世界で一番優秀な民族と言われているユダヤ人っていうのは、金利っていう部分を上手に味方につけてますので、まあ、ユダヤ人大富豪の教えとか、あと、バビロンの大富豪の教えとか、今ね、すごく、わかりやすい、まあ、本が出てますので、そういった文を読んでもらったらね、僕が話してる内容なんてすごく小さな分かりやすい当たり前の話をね、声高に話しているだけだなということが分かってもらえると思いますので、ぜひね、金利を味方につけろという考え方をね、学んでもらったら、資産家の道っていうのはね、遠くないんじゃないでしょうか。ですからですね、今この動画を見られてる方、まあリボ払いとか絶対やっちゃダメですよ。あとなんていうんですか、奨学金なんて借りても当然ダメですし、まあ仕方なく借りてる人は早いこと返済しなければいけないですし、当然カードローンなんて組んじゃダメですよ。僕自身もね、今から3年ぐらい前は組んでね、もう大変な思いしましたんでね、もうなんとか返済は全部終わりましたけど、まあそういった部分の返済の苦しみっていうのはすごくわかる私ですからね、
ぜひその部分を味方につけてね、資産家の道をね、進んでいってもらいたいなというふうに思います。以上です。ありがとうございました。はい、実践不動産投資塾塾長の菊ちゃんです。今日はね、もう休日ですので、こうやってラフなスタイルでいます。今日はね、午前中いっぱいね、実家の手伝いです。まあ、お米がね、取れましたので、こうやってね、精米したお米を、買っていただける方とかね、お世話になった方に配っています。で、まあうちの両親もね、まあ60後半70近くになりましたね。こういった重たいものがね、なかなか運べないというので、僕のこの今ミニの中でね、トランクの中も全部含めてなんですけど、180キロのねお米が積んでます。今このミニ悲鳴上げてますよまあこうやってね、午前中いっぱいね、精米したりとかお米を配ったりっていうのでね、今日一日ね、半日、まあ終わっちゃうんですけど、まあ毎年ね、この時期に、まあ、新米をね、少しでも新しい新米を食べていただこうということでね、まあ僕なんか借り出されてます。で、お米作りね、この動画を見られてる方でされてる方いると思うんですけど、大変ですよね。まずお米を作るために田んぼの固定資産税、あと肥料代、あと苗のお金、まあ、場所によってはね、もみ殻のお金だったりね、それを精米するための費用でしょ。あと脱穀と言いまして、もみ殻を取るための費用でしょ。あと機械類、コンバインとかね、田植え機とかって費用入れてしまうとね、正直採算なんて全く取れません。自分らで食べてね、まあ、近所の方が喜んでもらえたらというような感じでね、うちの両親はね、やってます。僕自身もね、お米はおかげさまで家の分をね、食べさせていただいているので、まあ、こうやって大きくなったのかなというふうな思いがあるのでね、まあ、やってます。ビジネス的にはね、正直割に全く合わないんですけどね、まあ、たまには上の手伝いぐらいしないとね、罰が当たりますので、まあ、たまにね、こうやってね、お米を配ったり精米したりというのは僕がちょこちょこね、手伝ってます。でですね、まあお米作りを今、まあずっとね、僕が生まれるずっと前からうちの家はね、作ってきてたんですけど、まあお米作りの動画もね、ちょいちょい上げてるんですけどね、今度ね、お米のぬかを使ってね、ぬか漬けの動画を撮ろうかなと思いましてね。で、僕自身ぬか漬けを実は結構好きなんですね。まあ結構ぬか漬け、大根とかきゅうりのぬか漬けがあるだけで豪華だなと思ってしまうのね。まあそういった日本食が大好きなので、そういったぬか漬けの動画もね、ちょっと上げていこうかなと。うちのね、当然米を精米した時のね、ぬかを使ってますからね。まあ全くの無農薬じゃないですけど、農薬はね、最初に苗の時に虫が寄りつかない時に苗の根元にパッパッと振りかけた分だけですのでね、実質ほとんど、まあ、無農薬に近い状態のお米がありますのでね。あとうちのお米なんですけどね、もうね、8月、10月収穫ですが、10月年明けにはね、おかげさまで全部売れてしまいます。あとは自分の家でね、食べる分、自分の家と実家のね、両親のお米を食べる分だけでね、年内で全部売れちゃいます。まあ結構リピートしていただいてる方もう皆さん全員ね、まあ今回もそうなんですけど、リピートしていただいてる方ばかりですので、まあ買った分だけすぐ売れてしまうというような感じでね、美味しいよと言ってくれるのがすごく嬉しいです。で、あとお米ね、取ってまして毎年思うんですけど、どれだけがね、年々違うんですよ。まあ当たり前なんですけどね、今年は台風が比較的マシでしたのでね、稲が倒れたりしなかったので、石も混じってないですし、まあお米の出来的にはちょっと7月、6月がちょっと雨が多かったのかな。まあ出来高的にはね、いつもちょっと少なめです。3票か4票少ないはずですね。そういったこともね、農業をやってますと、思うこともあります。まあ少しでもね、両親も年ですし、喜んでいただける人のためにね、お米配ったりしてね、人さんの役に立てればいいなというふうに思います。以上です。ありがとうございました。